どうもジャジケイです。今回はね、グラディオラスルートってメインストーリーの中で、テートに攻めるときに、ノクティスじゃなくてグラディオラスのルートを選択できるっていうのがあるんで、それをねちょっとやっていきたいと思います。はい、進めそうか。死骸どもがうようよしてやがる。突破は現実的じゃねえな。ノクトだけ先に行かせられない。待ってくれ。何か策。いや、頑張ってるね。何しに出てきやがった。少しも気を許してくれないな。これは。あれ、もう少しありがたみを感じてほしいんだけど。ふざけんな。もうお前の手には乗らねえ。今回は大丈夫、俺を信じて。それじゃあ失礼。罠だとしか思えない。ああ、だがこれでノクトを終える。懐かしいっすね。まさかこんなことになるとは。しっかりしろよ、軍師ども。今悩むならこの先をどう切り抜けるか。なんかありますね。そうだな。操作はね、あのダウンロードコンテンツのグラディオラス、グラエピソードグラディオラスかと一緒みたいなんで。され。必殺技は3まで使えんのかな。武器別に使えんな。ノクトに王家の力が戻ったのか。いや、おそらく最小の仕業だな。何でやつか分からない。とにかく今は用心して進もう。なんか出たな。懐かしいですね。なんかちょっと前にやったんやけど懐かしい気がするな。え、どこや。こっちかな。違う。どこや。これか。こちらは治安管理局です。現在複数の研究地区で異常が発生しています。すべての住民は速やかに指定の避難所まで移動してください。移動しない住民は治安管理局により拘束または特別措置が取られます。治安管理局の緊急放送です。この放送は問題解決までリピート放送中です。今の放送は俺たちのことじゃねえな。それより先に事件か事故か何か重大なことが起きたらしい。別の放送を聞けば帝国の情勢をつかめるかもしれないな。なるほどね。まあ、ちょっと先にクリアしちゃったんで大体は分かっちゃってるんですよね。人がしがりになったっていう。ん？どこや。おお。次は
あれ、やっぱルートが違うと、ノクティスで進んだ時のルートとまた別のルートになってるかな。こっちか、こっちかな。ここでも来たとこじゃないの、違うか。こちらは治安管理局です。現在複数の研究地区で異常が発生しています。すべての住民は速やかに指定の避難所まで移動してください。移動しない住民は治安管理局により拘束または特別措置が取られます。治安管理局の緊急放送です。この放送は問題解決までリピート放送中です。これさっき聞いたやつだ。まあいいや。フェニックスの発見、やっぱ逆行ってましたねこれ。多分こっちでいいんやと思うんやな。上がってって。こっちか。じゃあこっちさっき来たとこや。ん？こっちかな。こっちっぽいですね。うん、来た。アイテムなんかあるかな。グラディオラスするとじゃなくて、エピソードグラディオラスでよかったんですけど、結構アイテムで取っとかないとね、回復はそんな簡単にできないんで。静かだな。ああ、死骸ばかりで誰もいねえ。これも回復するとかあんのかな。ノクティスルートの方は止まるとこがあったんですよね。それがこっちこっち。どういうつもりだ。え、こっちじゃないってこと。あれ、どこ行っちゃうの。何やねん。ああ、でほんまもうシャイならんな、鬱陶しさが。そうそう、こっちだよ。素直でいいじゃない。待て、なんだ。扉だ、奥に続いてる。案内のつもりか。尺だが、行くしかねえな。部屋に出たか。いろいろ落ちてる。足元気をつけろよ。回復がやっぱり結構落ちてますね。どんどん進んでいきましょう。あれ、こっちなんか部屋あったの。
敵はなんか全然強くないっすね。あ、なんかこの部屋モニターやらいろいろあるぜ。管理室かもしれない。要塞内の状況がわかるかもしれない。調べられるか。調べましょう。どこ調べんねやろか。あ、なんかあった。やっては見るが。なんだこれは。多分データみんな消されてんぞ。消されてる。あ、いや待て、一つ記録が残ってる。いかにも見てくれって感じだな。確認しよう。ノクトたちを探すためにも得られる情報は得ておきたい。水準の力が大に我が指輪を。王はカンナギに支えられ、力とそして指輪を得ました。いずれ真の王として必ずや世の闇を晴らしましょう。成績は我が手に。真なる王はノクティスを置いて他におりません。なや、うわ、ましてそれは闇に操られた人形ではない。ならば死だ。おお、おお、つまんないな。途中までそれなりに面白かったけどさ。不甲斐ないように変わり、自ら闇を打とうと考えた哀れなカンナギ。アーデンかよ。まったく、選ばれなかったものはつらいね。今の声は。ああ、今度はノクトに化けてやがった。レイブスはノクトに陛下の剣を託そうと。そう見えた。王として認めたってことなのか。行こうぜ。アーデンの野郎、何企んでるか分からねえ。時間稼がれちまったかもしれない。ノクトと早く合流しよう。上層へ向かう。ひどいな、こういう風になったのかな。ノクティスが言った時もう死んでましたからね。これで、なんかあるかな。格納庫って感じだな。どこかにクリスタルを運べるような大きな昇降機はないか。搬入口からクリスタルを探せるかもしれない。この辺にはなさそうだ。奥行ってみるか。高よ。
ラディオ強すぎるからな。出てきた。やばい、強いねんけどこいつ。ほら。お、すげえ、半分ぐらい減った。痛い。やばい、ちょっとポーション使っとこうかな。刺さらなかったらきついな。こっちだぜ。了解だ。まだいるんかい。倒しとくか。ノクシノクティスを探す。もうこれでほぼ終わりかな。中枢にも近いはずだ。クリスタルがあるとすりゃ近いか。ああ、こっちか。僕ともそこを目指してるに違いない。この雑魚敵がいるのか。なんでガード効かへんね。ポーション使っておきましょうか。結構減ってしまってかな。こういうの拾っとかないとね。次はこっちかな。やっぱエピソードガディオラス DLC やったらだいぶ操作が慣れてるからやりやすいですね。ただ次がね、またいろいろダウンロードコンテンツ続きやっていくんで、また違う操作になってくるとそれはそれで覚えるの大変かなと思いますけどね。おい、これはどうした。クリスタルだ。
画面越しだかな。おグラディオ、近くに操作できる端末はないか。あるぞ。これか。ここで道を開かないとクリスタルの元へはいけない。わかった、画面読むから指示頼む。おお、そういう風に開くねんな。帝国の、マジこいつ倒すの。倒れんのかなこやつ。消えた。これあれじゃん、ノクティスの時も出てきたけど、めっちゃ消えて出てくるやつじゃん。消えるかな。うわ、切った。今日やな、こいつ。ポーション。消えやがった。残すことはないか。気配が消えた。倒したか。いや、逃げやがった。何だったんだ。クリスタルに執着する死骸か。死骸に聞くんじゃなかったのかよ。そういう話もあるだけだ。だが今はそれを考える。ああ、早くあいつらを探されと。行こう。次はノクトたちが襲われるかもしれない。お友達、先に力尽きちゃったかな。あっちか。またちょっと、またあいつ出てきたら結構厳しいな。アイテムどっかにないかな。ああ、そっちじゃない。どっちよ。そっちか。うっとしいやつらやな、こいつら。ここか。こっちだよ。ノクティスと合流する。帝都防衛軍より通達。帝都防衛軍
軍より通達、研究施設より逃亡した死骸は一部の地区を除き鎮圧されました。残余の地区も窓アーマー部隊の投入により事態は収束しつつあります。現在生徒全域において外出禁止令が発動されています。引き続き治安の回復まで外出禁止にご協力願います。この放送は外出禁止令の解除まで繰り返し放送されます。一部を除き鎮圧か。最初はどんだけいたんだね。施設の警戒は厳しいはずだ。誰かが故意に逃がしたか、あるいは管理者が消えたのか。うん、なるほどな。やっぱり止まれへんねんな。そろそろ終わりなのかな。あの野郎、どういう。待て、聞こえないか。聞こえる。ああ、今確かにノクトの声が。グラディオ、こっちだ。おい、イグリス。すげえ、耳がめっちゃ良くなってる。あ、それで助けに行くっていうことか。なるほど。はい、ということで、チャプター13のグラディオラスルートをちょっとやってみました。操作はダウンロードコンテンツの、エピソードグラディオラスと同じ操作方法だったんで、エピソードグラディオラスやった後だったんで、まあ、操作は全然問題なく簡単にクリアできましたね。そんなに難易度としては高くなかったかなと思います。はい、ということで、グラディオラスルートの実況を終わりたいと思います。ありがとうございました。